はい、皆様こんばんは。カズラジでございます。ちょっとトーン低めに行きますね。もう夜中なんで、今日はどうしようかなと思ったの。勉強しててね、もう遅くなったので、今日は運休しようかなと思った。このカズラジの過疎のローカル線ではあるんだけども、まあ、とりあえず、ちょっと遅くなりましたが遅延ということで、遅れが出ておりますが、カズラジバージョンスタートいたします。福岡はね、火曜の朝、明け方かな、暴風域ですごい風が吹いたみたい。僕は爆睡してました。でも福岡在住のディレクターのもうお家はね、鬼神だったよ。で、あと、今日解説の若菜さん の, ご自宅も窓ガラスが割れるかと思ったぐらいの風が吹いたそうです。ね、まあ、各地で今被害も出ていたようなんだけども、古木がね折れたりとか、いろんなことがあったみたいです、福岡。まあ僕が目が覚めた頃にはもうほぼほぼ通り過ぎて、まだ風はちょっと強かったけども、もう大丈夫な時間帯でした。未明から明け方がひどかったみたいよ。だからその後山陰の方抜けたんで、牛子さんの山陰鳥取方面大丈夫だったのかなと思いながら、過ごしておりましたが、関西は大丈夫だったんでしょ、きっとね。谷健さんね、今朝の大阪、これ火曜日の今朝の段階ね、まだ晴れていますが、むしろ快晴です。午後からは雨予報ですということですな。はい。宮城投手やろっての小島選手、投手が、バットを拾うのは本当に見ていて気持ちがいいですよね。ファールフライを追いかけたキャッチャーにバッターがマスクを渡すシーンも好きです。また昨シーズンはジョーンズ選手がイニング間に外野手とキャッチボールをしていたのもとても印象的です。あんな外国人見たことありませんという、まあ、確かにね、あれ大体若い選手、若手の仕事なんだけどもね。でジョーンズはね、まずライトと、まあ、例えば一塁側だったらライトのラオウとキャッチボールをするんだけども、その時にラオウよりも先にもうファールグラウンド出ていって、ということは、キャッチボールする相手がいないの。その時はフィールドシートのね、グローブを持ったファンとキャッチボールしていましたから。で、そのボール上げてましたからね、なんかいいなと思いましたね。素晴らしい。今から思えば AJ ってやっぱすごい助っ人だったんだな。もちろんね、もう全盛期の僕なんか、それこそボルティモア時代の彼を知ってたんで、すごい物足りないところはあったのよ、正直。だけどやっぱりそのアメリカでの実績とかすごいし、やっぱりここ一番での集中力っていうのは本当メジャーの一流選手だなって感じしましたね。はい、ありがとうございます。坂井戸さんは、そういえば永山電車の宝ヶ池駅にも無人になる時があって、ピッとする機械が置いていますねって、お前さんは年に1回ラグビーの実況で宝ヶ池に来ることがあるので、その時にはぜひ、そんな時間ありませんねということなんですけども、まずこの文章に関して僕はいくつか、添削をしないといけない。年に1回ラグビーの実況で、年に1回とは限りません。2回3回もあれば0回の時もあります。日程にもよりますしね。はい、宝ヶ池年に1回とは限りません。で、あとは僕は宝ヶ池駅とかは京都から市営地下鉄で北山まで行って、そこから歩いてるんで永山電車使わないんだね、残念ながら。ありがとうございました。それからブライアン・ボグセビックさん、懐かしいな。いつも楽しく聞いております。大学生の時に上町の佐津温泉、これ何て読むの、佐津温泉に行ったことがあります。僕はその温泉の名前を知りません。うちのおふくろの里の近くの温泉は湯村温泉でした。ちょうど隣の霞に行くとき、霞町っていうのは昔あって、霞今はもちろんあるんだけども、カニの水揚げ港でもあるんだけどもね、霞よく行きました。僕もキハ40系に乗ってました。ああそうなんだ。汽車、機動車だったら JR 四国の車両が好きですということで、JR 四国は日本でも初めて、まあ、当時の、まあ、国鉄の時代だったんだけども、四国は日本で一番早く蒸気機関車をやめたの。1969年にもう四国全体でもう蒸気機関車走らなくなったのね。
だ比較的早く蒸気機関車からの脱却を図ったというところで、あの煙がない無煙化なんて言われましたけどもね、そうですね、 JR 四国のね車両も僕はあまり乗ったことがないね、残念ながら。行くときは車か飛行機なんでね、ありがとうございます。それからヤマッチョさんだ、ありがとうございます。元気ヤマッチョさん、もう最近あのお便りくれて僕は本当嬉しい。もうね、振り子式の初期量産型は381系でございます。5名筒です。よかったよ。私も記憶が定かではなかったのでググりましたということで、じゃあ間違いないね、よかったよかった。振り子電車ね、特急シナノね、だったんです。後にそれがあの黒潮なんかにも流用されたんだけども、福岡地方の台風の影響はいかがでしたか。もう僕は起きた時は大丈夫、寝てる間に通り過ぎましたけどもね、伊丹空港はいつもと逆向き、伊丹方面から、着陸して江坂方面に離陸に切り替わる時間もあったりして複雑な運用でした。また台風特有の急に風が強くなったり弱くなったりで、着陸態勢に入っていた飛行機がうまく降りられずに滑走路上を通り過ぎていくこともありました。見てる方も心臓に悪かったのですが、搭乗されたお客様は一番びっくりされたんでしょうね、ということで、はい、また僕これにも食いつきますが、伊丹空港の風向きによってはね、だいたい大阪市内、生駒の上から大阪市内を通って、南から北の滑走路に、ね、降りていくのが通常のパターンなんだけど、たまに風向きによっては宝塚の方から、ちょうど宝塚の中山台のあたりから川西のあたり、稲川の下をこう上をこう上空低いところから降りてくる、北側から降りてくるルート、これが僕は好きなんだよ。ちょうど国道171号線の中を車で走っていますと、正面から飛行機がこう曲がりながらこう降りてくるんだね。その感じがとってもかっこいいんだけども、そういうことはありましたか。なるほどね、今日そうだったんだね。たまにあるよね。で、着陸しきれずにそのまま、またこれ上がっていったのかな、ちょっと怖いんだけど、僕一番怖い思いしたのはね、それこそ何年か前の仙台空港で、JAL便に乗って伊丹空港に向かって帰る時、です。この時ね、まあ、さあ、当機は間もなく離陸いたします。もう一度シートベルトをご確認くださいみたいなアナウンスがあって、ああ、もう離陸するんだな、テイクオフなんだなと思って、だんだんこう滑走路をこうぐーっと加速していったんだよ。ところがそのまま上がらずにさ、離陸せずに、滑走路の端まで行って、でまたスピード緩めて、で、お客様に申し上げます、もう一度離陸をやり直しますって言って、あれ怖かったよ。いやもうやり直さなくていいと思った時ありましたけど、まあ、2回目のトライでちゃんと離陸してくれましたけど、1回目全く離陸せずに滑走路端から端まで走って、そこで止まってまた動き出して戻って、もう一回、テイクオフのやり直しがありました。それが一回、僕後にも先にもそれ一回だけそういう経験があるんだけど、あの時はもうやり直さなくていいです、このまま下ろしてくださいという感じでした。本当に、ありがとうございます。山内さん、またお便りくださいね。元気で頑張ろうぜ。はい、それからユミさんです。9月に入ってから、あちこちで、栗の商品見かけます。見る見る、スーパーなんか行っても栗のチョコレートとかさ、お菓子が出てきたね、あちこちで見かけますと。芋栗南京が大好きな私には誘惑が多いですって、甘いもの、まあ、美味しそうだね。でもね、そうよ、もうすぐスーパーにも焼き芋が並ぶよ、いいね、芋栗南京、女子の敵だね。まあ、おっさんにとっても敵なんだけどね。ありがとうございます。それから、牛子さんだ。台風ですよ。山陰ね。山陰も明け方からゴーゴー言ってましたが、昼過ぎに収まりました。あ、よかったね。
街路樹の枯れ葉や木々がポロポロ落ちてくるくらいで大きな被害はなさそうですが、名産の梨が気がかりです。ああそうか、今ちょうど梨だもんね。梨が木から落ちる、何年か前はちょうど台風が東北まで行ってリンゴが大きな被害を受けた台風があったね。梨か、そうだね。20世紀梨って何世紀にできたか知ってる？知ってる？皆さん、20世紀梨って何世紀に生まれた、梨でしょうか。1、2、3、はいどうぞ。正解は19世紀でした。どうでもいい話ですね。さて、我が家は干しっぱなし、過去忘れていた脱衣所の足拭きマットが右から左、いやいや左から右、まあどっちでもいいんですが、見事に吹っ飛んでいきましたという。いいですね。なるほどね。明日は台風一過で晴天なんでしょうか。まあ、台風一過って台風が一つ過ぎると書きますけど、多くの人が台風一過、一つのファミリーだと思っていた人いませんか。僕も小学校2年までそう思ってました。台風一過、いいお天気ですね。台風一過、どんな家族なんだろうと僕は思ってましたけども、ちょっと考えれば、前後の文脈から、して、それがファミリーではないことは気づくべきでしたね。小学校3年で僕は気づきましたけども、台風一過、ね、翌日の晴天を主に指して言いますが、牛子の実家、家業が建築系で、我が家の場合は台風一過は翌日早朝からひっきりなしに続く鬼電話からの鬼忙しさを指して、本当に良い思い出がありませんでした。なるほどね。もう屋根直してくれて、塀直してくれとか電話相次ぐんだね。まあ商売繁盛ではあるんだけども、大変だね。台風一過が穏やかな晴天という感じはなかったんだね。まさに台風一過、嵐のような、一日だったんだね。うまいこと言うでしょ。というわけですね。で、今ほど JR も台風の時ね、運休にならずに学校もいつも通りでした。そうだったね。昔は今ほど早々と計画運休なんかなかったもんね。学校も今警報が出たらお休みになるけど、僕らの頃は普通に警報でも学校行ってたもんね。そうだね。はい、というわけで、今回もいくつかご紹介しましたが、本当ありがとうございました。台風一過って本当に皆さん台風がパッシングバイだと思いました？違うよね。絶対台風ファミリー、台風ファミリー、ハリケーンファミリーと思ってたでしょ。そんな、なんか思い込みの間違いって結構多いよね。はい。もしそんなのがあったら教えてください。というわけで、今日はちょっといつもより遅い時間の、運行になりましたが、カズラジのローカル線、今日も間もなく、終着駅でございます。本日、大前が勉強のために、このローカル線、カズラジ線の出発並びに到着が遅れましたことをお詫び申し上げます。というわけで、今回もおやすみなさい。じゃあまたね。はい。皆さんもお元気で。オリックス勝てよね、ほんまにね。